おはにゃー、はい起きて起きて起きて、早く起きないと遅刻しちゃうにゃー。ねえ、昨日までの動画でおすすめ3連チャン達成。みんな本当に本当にありがとうね。まだまだ頑張るよねえ。にゃんこのさ声がさうるさいって言われたよね。本当うるさい？いやうるさいよね、確かに。そんなわけでございます。昨日はねいい天気だったよね。めっちゃ暑かったよね。ルーちゃん散歩してね気持ちよかったよね。そんなわけでございます。今日はね午前中ねお買い物行ってですね、岩手に食卓動画あります。今日仕事組の方、学校組の方、頑張って気をつけていってらっしゃいませませ。また明日の夢でも見に来てね。バイバーイ。